北間隆一郎です。株式投資、儲かる銘柄は身近にあるけど忘れてならない銘柄決定法ってということでお話しさせていただきます。そうですね、自分がですね使っている品物を製造している会社とかね、あるいはよく行くねマーケットとかスーパーマーケットとかね、コンビニとかねありますよね。そうしますと当然こう我々は親しみを持ちますね。で、そこでね売ってる商品もしくはそこのお店そのもののねサービスが良かったりしますとね、その株を買おうかなと、これは自然な感じでそういうのがありますよね。でね、この選び方というかね、それでうまくいくことも結構あるんですよね。あるんですけども失敗することも結構多いんですよね。ですから、そうですね、そこにね一つ私は加えていただきたいと思うんですよね。なぜかと言いますとね、自分が行ってるお店というのは確かにですねサービスもいいかもしれませんけど、そのチェーン店でねよその例えば私横浜なんですけども、横浜の店はね非常によくてもですよ、東京の店はねさほどでないとかね、あるいは全国的に見た場合ね、その会社の製品はねあんまり売れてないんだと、横浜の一部の地域がねよく売れてるんだけどということはありますよね。あるいはその、棚にある商品でもそうですよね。自分がこう好きでね、しょっちゅう買ってるというのはこれはもう美味しいとね、全国でも買われてるに違いないというふうにこう思いますけど、案外そうじゃないことってありますよね。自分の歌の好みと一緒ですよね。自分はもうこの歌は命ということですけども、ね、みんなで聞いてみるとほとんど関心がないとかそういうことありますよね。それと同じことがありますので、ぜひですね、その自分が利用しているお店、商品、身近なものですね、それだけに限りませんがね、いろいろありますけどね、そういう場合ですね、気に入ったとしても、ワンクッション置いていただくことがですね、どういうクッションかと言いますと、業績を調べることが大事ですね。企業全体の業績ですよね。で、これは会社指標とかね、あるいは新聞に発表される決算予測とかね、そういうものでこうチェックする、あるいはネットでね、企業のその何て言うんですかね、収支決算とかね、報告とかね、そういうの見れば分かりますよね。自分のいいと思ってるところでもですね、全体見たら、あ、今期は減益かとかね、ありますよね。本業営業利益減ってるのかっていうふうになりましたらですね、その株はもう、近づかないと。もう株価がですね、私は上昇トレンド銘柄というのがね有望と、儲かりやすいと申し上げますけれども、そういう銘柄であってもですね、その指標であるね、企業のね、サイトによって分かりますね、業績のね予測でありね、そういうものを見てですね、収益予測が良くなければですね、もう買わないというふうにした方がよろしいんですよね。だから自分の直感プラスね、その業績予測、業績チェックというのをねやっていただきますと、そうですね、直感も結構ね原則ですので生きるということになってですね、成果ですね上がりやすくなります。以上、北浜の、カブリッジ放送局でした。